酒の水分が出まくってんのよ、ぐわって。セバスチャンです、はあ、はい、ということで今回は竹ご飯を作ろう。やー、やった。何竹ご飯って？竹で炊くのよ、ご飯を。そう、やばい、超楽しみ。これ竹の香りがついて美味しいと噂なんで、早速作り方。まず一節分使うんで、こことここを、はい、まあ、切って、はい、一節分になるでしょ、はい、でこの間にここをこう四角くくり抜く、はあはあ、このその中にお米入れる。わ、絶対美味しい、絶対美味しいよね、絶対美味しい。よし行こう、よし行こう、行くわ。一節ちょうどじゃないんだよね。そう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 、だこれちょっと余裕を出すってこと。それぐらい、うん、はい、よっしゃー、綺麗にできたんじゃない。いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。でこの間をくり抜くってこと。そう、で、この辺、うん、こんなもんかな、うん、よし、よし。そして、繋ぐのよ、線で、ビューっと。オッケーオッケーオッケー、入った入った、いい、よしよしよし、はい、そう、はい、そう、あ、来た、おっしゃ、こっち繋がった、よし、こっち完璧。オッケー、これもう外れたやつ蓋になるからぴったりね、ほら、そう、こうやって収まる、収まると。米ぶち込んで、うん、炊いていく、それでは、一番高いや、こうやってまさか蓋する、蓋して、うぅあん、あ、よし、いやー、いい乗せ方したね。待ちます。もうすごい竹の水分が出まくってんのよ、ぐわって。ちらっとね、中見たら良さそうなんじゃないかってこと。あとはちょっと蒸らしに、蒸らすんでね、入ります。いい感じでね、よし、いきます。 OK、 オープン、ドン、絶妙、絶妙。あ、でもいいんじゃない、超うまそう、うん、いい感じ、いい感じ、うまそう。いただきます。うまい、うまい、めっちゃうまい、すごい、うわ、うまそう。いただきます。はい、完璧。いや、うまいな。いや、うまいよ、断然うまい。あの、家で炊いたのと全然違う、ね、香りが全く違う。これ多分竹のおかげだと思う、うん、すげえな。竹でやるとね、俺は思った香りがついてるなっていうのもあるし、うん、際立つというか、うん、くっきりするというか、完璧でしたね、うん、粒がすごく美味しい、米が、はい、最高に炊けました。ぜひとも皆さんやってみてください。はい、大成功でした、はい、この動画が面白いと思った方は高評価、チャンネル登録よろしくね。ここからリンゴ邪魔だよ、ここで説明する、まあ、こっからこれこう分かんない分かんない、リンゴでやんなく